2022年の韓国統計庁の発表で、2021年の北朝鮮の名目 GDP が韓国の58分の1だったことが判明しました。貿易の9割以上が中国に依存している上、核開発で国際社会からの経済制裁を受け続け、自国通貨の価値は世界最低レベル。一時期と比較すると回復傾向にある北朝鮮経済ですが、止まらないミサイル実験や深刻化する食糧難により、大半の国民の生活は貧しくなる一方です。悲鳴を上げる人民を尻目に、キム一家は嗜好品に桁外れの金額を浪費してきました。先代指導者であるキム・ジョンイルの浪費癖も大概でしたが、キム・ジョンウンはさらにひどく、まだ30代にもかかわらず父の倍以上の金額を嗜好品に費やしているそうです。今回はキム・ジョンウンが札束を振りかざして実現した異次元の贅沢生活の一端を覗いてみましょう。当チャンネルではこのように北朝鮮や韓国についての情報を発信していきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録をお願いします。それではどうぞ。キム・ジョンウンの贅沢な生活の前に、現在庶民が直面している食糧危機について触れておきましょう。彼らは近年、苦難の行軍以来最悪の食糧危機に陥っており、2023年2月にケソンで1日数十人の餓死者が出ていると報じられています。もともと寒冷な気候で土地が痩せている北朝鮮は農業に不向きな環境であり、キム・イルソンの時代から食糧生産が滞って何度も飢饉を経験してきました。国際社会からの支援で何とか延命してきたものの、根本的な問題は現代に至るまで解決できていないばかりか、感染症対策で長期間にわたって国境を封鎖したことで、さらに食糧不足が深刻化しています。それに拍車をかけるように、年間の食糧不足を解消できるほどの費用を投じてミサイル発射実験を行っているため、北朝鮮政府が国民に分配する食糧は平壌市民をギリギリ賄える程度しかありません。さらに新たな危機として、農業用貯水池の水位が例年と比較してかなり下がり、干ばつによって飲料水すら不足し始めています。北朝鮮で水道インフラが整備されているのは平壌を含む一部のみ。飲料水が手に入らない庶民は、闇市で流通する通常の10倍の金額になる水を購入するしかありません。解決策を検討している様子のキム・ジョンウンですが、自身やその家族には浪費を厭わない姿勢が様々な場面で垣間見えます。こちらは2023年3月に大陸間弾道ミサイルの発射実験に同行したキム・ジョンウンと娘のジュエの様子です。彼女が着ているアウターは25万円するディオールのダウンジャケット。キム・ジョンウン自身も140万円の高級時計を身につけ、妻のリソルジュはディオールのハンドバッグやティファニーのネックレスといったブランド物で身を固めています。ブランド衣料は北朝鮮に対する経済制裁の輸出禁止品目であるため、非合法な手段で入手したブランド品である可能性が高いです。これは北朝鮮への経済制裁がうまく機能しておらず、キム・ジョンウンが犯罪を犯してでも嗜好品を購入しようとしていることを示しています。国民の4割が栄養失調となり、1日3食が贅沢だという人々が増えている中、キム一族の服装だけでも極端な貧富の差がよくわかりますが、この程度はまだ序の口です。これまでキム・ジョンウンが経験してきたあまりに贅沢すぎる生活を一挙ご紹介しましょう。製品の価格はあくまで参考程度に考えていただければと思います。まずは先ほどの延長としてブランド品についてご紹介しましょう。国内に流通する製品は国産化することを強く訴えているキム一族ですが、彼ら自身はというと海外ブランドをこよなく愛しています。人民服の生地はイギリスの高級メーカー、腕時計はスイス製のモバードを好み、リソルジュとペアウォッチをつけています。高級時計は複数所持しているそうで、100人の政府幹部にプレゼントしたという話もあります。リソルジュはディオールのハンドバッグやイタリアのブランドレッドバレンティノのコートをはじめ、全身で合計100万円単位のブランド衣服をまとっているとのこと。キム・ジョンウンが特にこだわっているのは、彼がよく着用している幅広の黒いコート。材料はウール素材と高級カシミヤが混合されたものとみられ、キム・ジョンウンの特注サイズと考えると最低でも1着100万円はかかるそうです。リソルジュは娘のジュエを出産してしばらくは育児に専念していましたが、皇帝育児と呼ばれるほど多額の資金を投じていたそうです。粉ミルクはドイツの最高級品であるアプタミル、子供を寝かしつける際はアメリカ製の電動ゆりかご、おむつや搾乳器に至るまで全て高級品で固めています。日本では粉ミルクを2つ3つ購入しただけで児童手当が消し飛んでしまうレベルです。
気になるのはキム・ジョンウンの邸宅です。めったに人前にさらすことはないと思われますが、ロシアの外相に同行した記者の取材に応じて、キム・ジョンウンが家の内部を公開したことがあります。父のキム・ジョンイルから相続した邸宅に住んでいるようですが、価格はなんと125億円。車で移動するしかないほど広大な敷地内には、美しい花壇や噴水が設置されているのがわかります。室内にはサウナや映画館もあり、外に出られなくても家族で楽しめる施設が完備されています。邸宅以外にも国内33カ所に別荘が点在し、それらには馬上や湖などの保養施設も隣接。すべての維持費用を合算すると、年間3500万ドルがかかるそうです。保養施設に馬上があると言いましたが、キム・ジョンウンはその体型とは裏腹にスポーツが好きで、特に乗馬を得意としています。2019年にはロシアで白馬を購入し、チャーター機で平壌に連れ帰ったそうです。馬はもちろん安くありません。メディアの調査によると、キム・ジョンウンは2010年から2019年の間に138頭の馬を購入し、合計で約6540万円を費やしたとされています。チャーター機の話題が出たので、次にキム・ジョンウンが所有する様々な乗り物についてご紹介しましょう。常に暗殺の危険につきまとわれている彼は、セキュリティと利便性を極限まで高めた乗り物で国内外を移動しています。まず車です。およそ2億円のリムジンをはじめ、ベンツやマセラティなどなんと200台以上を所有しています。もちろん防弾仕様で内部にはキム・ジョンウン専用のトイレも完備。日本のように途中で用を足すためコンビニに寄ることはできませんし、そもそもこのように屈強なボディーガードが常時張り付いているため、警護しやすいよう移動中の車内で排泄できるように設計されているのです。陸上移動は車が多いですが、遠距離の別荘や国境を接したロシア、中国などを訪れる際には、キム・ジョンウン専用の電車を利用します。歴代最高指導者も使用してきた特別車両は、防弾機能や追撃砲によって軍装甲車並みの防御力を誇り、衛星電話やテレビなどの最新機器が設置されているようです。キム・ジョンイルが息を引き取った場所であり、日本人寿司職人の藤本氏が乗った列車でもあります。列車内は業務が行えるよう机などが置かれており、来賓部屋、会議室、寝室など、長時間の移動に最適な構造へと改造されています。ちなみに老朽化が進んで性能は低下しているそうです。海をまたぐ外国への視察には、プライベートジェットを利用します。ソ連が初めて製造したイリューシン62型という長距離移動用の大型機で、高級感ある内装と仕事ができるのびのびとした空間が特徴です。キム・ジョンウンはこれを4機所有しているそうですが、機体の老朽化やパイロットの経験不足といった問題に直面していることから、快適な空の旅を送るのは難しそうに見えます。視察などでは使わないもののヨットも乗っており、最高で約7億円のものを5隻所有しています。それ以外にキム・ジョンウンが潜水艦に乗る様子も確認されていますが、経済制裁を受けている中で、これらの大型車両をどのように輸入したのでしょうか。幼い頃から日本人寿司職人の藤本氏と交流を持ち、彼の日本料理を口にしてきたキム・ジョンウンは、食に対しても強いこだわりを持っています。マグロや大トロなどの寿司やうなぎ丼、松坂牛などの日本食を好むほか、フカヒレスープ、ロブスター、キャビアなど、世界中の高級食材を取り寄せている模様。彼の有名な好物といえばエメンタールチーズでしょう。スイスでの留学時代にエメンタールチーズの魅力に取りつかれた彼は、どうにかしてその味を自国でも再現しようと部下に作らせたものの、なかなかうまくいきませんでした。ついにはシェフをフランスに留学させようとしますが、先方に断られたそうです。またキム・ジョンウンは父に似て大のお酒好きで、2012年だけで酒に3000万ドルを消費したとされています。高級シャンパンのクリスタル、ブランデーブランドの一つであるコニャックのヘネシー、フランス産の高級ワイン、漢方薬としても重宝されるヘビ酒など、多種多様なお酒を飲んでいるようです。2019年にはオランダから北朝鮮に密輸されるはずだった9万本のロシア産ウォッカが押収されており、輸出入規制をくぐり抜けてこそこそと嗜好品を仕入れていることが判明しています。キム・ジョンウンがスイスでの留学時代にハマったのはエメンタールチーズだけではありません。彼はバスケットボールの虜になり、マイケル・ジョーダンの大ファンであるほか、ナイキのトレーナーも集めていたそうです。その熱は最高指導者になっても冷めることはなく、
過去にはアメリカに対して国交正常化のために有名バスケットボール選手を北朝鮮に派遣するよう要求したことも、あいにくトランプ大統領が交渉を辞退したため実現することはありませんでしたが、元 NBA 選手のデニス・ロッドマンが実際に北朝鮮に何度も招待されており、キム・ジョンウンと友情を育んだそうです。ロッドマンが受けたもてなしは相当なものだったらしく、桁外れの別荘にたくさんの酒やご馳走が用意され、一緒にカラオケ、乗馬、スキーなどを楽しんだとのこと。なお、宴会場には接待役として北朝鮮の名門金星学院の女子学生が動員されましたが、陰で泣いている女子学生がいたという情報もあります。バスケ界の大スターを招いた秘密のパーティーで一体何が行われたのでしょうか。最後に女性関係です。女性遍歴が非常に激しかった父のキム・ジョンイルとは対照的に、キム・ジョンウンはイメージを大事にしているのか、当初は女性関係が噂されることがほとんどありませんでした。しかし2012年にキム・ジョンウンが喜び組を復活させたことが判明します。喜び組とは、一般人の中から拉致まがいのスカウトを通して選抜された最高指導者の身辺補佐をする女性集団の総称です。歌や踊りで楽しませるグループ、マッサージで身体的な安らぎを与えるグループ、中には下半身のサービスを提供するグループもあるそうです。キム・ジョンイルによって1970年代半ばに誕生し、彼の甥と共にその役目を終えていきましたが、息子の代になって再び結成されたとのこと。キム・ジョンウンは2017年に3億8000万円相当の女性用下着や化粧品を取り寄せていることが分かっており、これらは喜び組のための出費だろうと思われます。やはり公職の血は争えないようです。キム・ジョンウンの無駄遣いはとどまるところを知りませんが、彼はこれまでどれくらいの金額を贅沢品に費やしてきたのでしょうか。キム・ジョンウンが政権を掌握した2012年から2017年までに、中国から輸入した貴金属や酒類といった贅沢品の総額はなんと40億ドル、当時の金額だと日本円で4500億円に上るそうです。主な内訳は、電子機器が約20億ドル、自動車が約14億ドル、酒類が約1億7000万ドル、時計が約5000万ドルなど、中国からの輸入に限定してこの金額のため、表沙汰になっていない他国からの密輸を含めると5000億円は優に超えているのではないでしょうか。ちなみに2017年のキム・ジョンウンによる贅沢品の購入額は米165万トン分に相当し、2017年11月から約1年分の北朝鮮の食料不足量は約80万トンだそうです。キム・ジョンウンが嗜好品の購入をやめるだけで、北朝鮮国民の2年分の食料不足を解決できる計算になります。ここまでやりたい放題の無法国家は世界を見渡しても北朝鮮くらいかもしれません。当チャンネルでは今後も朝鮮の文化、歴史、事件などについて解説しますので、動画を気に入っていただけたらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。